この花が咲いて枯れるまできっと二人は俺ものも見当たらない。はあ、脊髄の毛の謝らないように望むまま話す距離拒むのは許せよ。ついに壊して着地点常識こんな落ちてくる。こうやって今ここで開花する。傷つけ合いの会話の良くない種を増やしてまた育っていく。ああ、ものにでもなりそうな時代、答えに気づいてもまだお互い愛しいと感じてる。医療線救助して。ああ、冬が嫌いという日当たってはたに選ばれて届く距離掴むのを許せよ。いっそ壊して水面が春風上へ溺れる。こうやって今振り向きもせず慈しみ合うこと自体危ないとは分かってても黙っている。ああ、もうどうにかなるかもしれない。答えに気づいてもまだお互いを笑み合うまいら互いにいるだって真実なのに興味はない。下品な芝居で抵抗か儚い思いを真っ白に隠しといて。ああ、もうどうにかなる途中の自分が疎ましい。さよなら、お互い似た答えの合図出会ってしまったな。Thank you.